結構熱いですよ。ちなみにこれでどっちでもいいですよ。いつもやってるやつで、いつもやってる風に失敗してもらっていいですか。本当にできない。こうやってやるのしか知らないです。あ、全然大丈夫、大丈夫です。え、ちょっと知らない。あ、合ってます、合ってます。もうこれしかできない。え、それでいいんじゃないですか。いや、おかしくないですか、これ。はい。あー、でもバックだけどうですか。あ、違うな。これだと、これを前に持ってこないとですね、届かなくなっちゃう。これを持って持ってて、この人を前に持ってくる感じですか。フォワードの場合は抜け出したいんですね。そう。いや、こうです。そうです。で、まあまあ大丈夫ですね。ただなんか一個ちょっとこのリバースにこうやってやるときに早めにここ抜いちゃった方がいいですね。ここがちょっとポイントだったんですね。この最初の抜きが遅いからなんかウェーブなりすぎちゃうんだと思うんですけど、ちょっともう一回入れますか。もういいですか。できますよ絶対。もういいところに来てるんで。早めに抜いたらどうですか、この変わるから。そこやばいですけど、ちょっと何回もやってるんで。ここはなんとか、こっちやります。こっち難しいですか。最初ってこうでいいですか。あ、こっち逆に巻いてるので、これはフォワードは、あ、こっちに巻かないので、その時はあんまり前に持ってこないって決めた方がいいかもしれないです。ルールを左右変なピンになっちゃうんですよね。フォワードは前に持ってくるって決めて、後ろは真横って決めた方がいいかもしれないです。だ、最初こっち真横で巻いてる、真横のこっちで巻いてるんで、こっちも真横の方がいいです。あ、それ折れてますね。そっか、入れるのは難しい。いや、本当にもういい。できない。そっか、確かに。そうですね、なんでできないんだろう。これもう一回ちょっとやっと思ってみたら、なんかおかしいことになりますよね。こうして、それフォワードです。何でそうなるの。